ロイド。ああ、これね。宝石としての品質は申し分の。そっか。妖魔をなだめる力なんて、ちょっと都合。ジョーちゃん、リュリーティス城の涙。そりゃ、まあ、まさか、リュリーティスの涙を金。それは名案だな。ロイド。そんなわけあるか。冗談だ、冗談。いやさ、もし本当、多分それは、ジョーちゃんとリュリーティス城みたいな関係なんだろうな。どうしたんだろう、ロイド。バーカ。チッ、これも偽物か。結構偽物出回ってるんだね。それで私が見つけた3つの宝石は結局どうだったの？おう、ジョーちゃん、その説はどう思う？妖魔が本当に永遠の存在だとしたら、その身を切り刻んだらどう？邪妖なら灰になって消えて終わりだ。でも妖魔は灰からも再生する。そう聞いてるね。話が見えないんだけど、私に言いたいことがあったんじゃないの？せっかちだな。じゃあ確信を話しちまおうか。妖魔を切り刻んで青い血を抜き、その胸を開けば、そこには妖魔の心臓がある。それは例えばこんな宝石でできた核なんだぜ。それ今まで私が見つけてきた、それが妖魔の心臓、本当なのか？知るかよ。妖魔を切り刻むとか心臓を取り出すとかやるわけないだろう。やったら国ごと滅ぼされるわ。脅かすなよ。てっきり本当のことかと思ったじゃないか。じゃあ何、この宝石はただの宝石でロイドも騙されたってわけ？仕方ないだろう。海賊の話も奴隷商人の話も女盗賊の話も魅力的だったんだ。その上、妖魔の心臓コレクションなんて話がちらついてみろ、誰だって触手が動くさ。そりゃご愁傷様。ま、宝石は上物だからな。情報量を差し引いてトントンかな。失礼します、ロイドさん宛てに郵便物です。頼んでた高級チョコレートの新作だな。これはジョーちゃんに随分こき使っちまったからな。で、こっちの手紙は請求書、以下の金額を情報代として請求する、7860万リブラなり。うわー！ロイド？稼いでやる。今よりもっと悪毒稼いでやる。さあカモリに行くんだ、ロイド。悪徳商人誕生の瞬間を見た。一足遅かったわね。手紙泥棒ならこの子の胃袋の中よ。そいつを助けに来たわけじゃない。ただそいつが持ってた手紙を探している。これのことか。返してほしい。その手紙を待ってる人がいるんだ。なら事情が変わったわ。この邪妖倒してちょうだい。また強くなったようね、混ざり物のお嬢さん。約束だ、手紙を返してもらおう。ああ、邪魔者も消えた。今のうちに必要なことを済ませるがいい。必要なこと？何のことだ？
さすが俺が見込んだ嬢ちゃんだ。はい、約束の手紙。ホテルに帰ってゆっくり読んだら？それじゃ意味がないのさ。ほらよ。その宝石がどうかしたの？わからないか？その手紙、読んでいいぞ。拝啓、愛するあなたへ。家族会議、つまりあなたとは、これ、あなたの愛が偽物だということは知っていました。あなたが愛したのは、私の財産だったのですもの。本当は、あなたの元に飛んで行って、蹴飛ばしてやりたいけれど、我慢します。よく待ち合わせ場所に使った木の後ろに、あなたの欲しがっていたものを隠しました。どうぞ命がけで取りに行って。この女たらしが！うわあ！ただいま。ただいま。お帰りなさいませ、お嬢様。それと女たらし。この地獄耳め。貴族の令嬢から宝石一つ巻き上げるのにお嬢様を借り出すとは何事ですか。場合によっては教皇庁が裁きを下しますよ。俺は愛のために嬢ちゃんの手を借りたんだ。リュリーティス嬢を人質に嬢ちゃんをこき使ってるお前らとは違うんだよ。愛？そう、愛さ。会いたかったよ、命の炎ちゃん。支配人、いつもの。こっちは夜通し戦って気が気じゃなかったってのに、のんきなもんだよ、まったく。じゃあ、嬢ちゃんは世界の命運をかけて戦う方がいいってのか？いいじゃねえか。一日くらいこんな日があったって。そりゃまあ、そうか。まあ、こんな日もありますよ。恋に年齢は関係ないさ。俺が札束にセクシーさを感じたのは。バカは黙ってろ。赤ちゃんの頃から問題児だったんですね。1000万リブラはくだらない。こっちは1600。あ、いやいや、こいつは運が向いてきたぞ。また金儲けの話だから。そういう目で見るな。埋もれた美術品を世に紹介するのも商人の仕事なんだよ。はいはい。で、どこよ、その埋もれた美術品って。いや、これなんだけど。これ邪用なんだけど。いや、これ邪用じゃねえだろ、石像だろ。こっちの獣の像がこう玄関に立ってたな。両手を上げてジャキーンとお出迎え。で、こっちのガーゴイルがこう風呂場に立っててだな。お湯を口からドバーッと。そんな目で見んなよ。成金の趣味だ、俺のじゃねえ。大体俺は女神像がいいし、それだっておさわりじ。はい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 、そこまで。ロイド、あ、逃げた方がいいぞ。見てくれよ、嬢ちゃん。彫刻も絵画も超ド級の一級品。特に奥にある聖女と騎士の石像は怪しい魅力に満ち満ちて、見る者に悶々と横島な妄想を抱か。
コーリンさんをそんな目で見るな、このド変態。ぎょーっ、俺は一体何を。そうだ、お宝盗みに来てたんだったな。そうだよな、ジョーちゃん。うるさい、出て行け、この変態。まったく、世話の焼ける。